ません。スタジアムには多くのサポーターが詰めかけ勝負の行方を見守っています。この時間はフランス対バルセロナ、こちらの一戦をお届けいたします。コンディションです。今夜の現地は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずファーストハーフ見ていきましょう。フランス対バルセロナ、このハイレベルな両チームの対戦、目の離せない90分間になりそうです。そうですね、どちらも実力がありますからね、面白い試合になるでしょうね、さあここでカウンター、ボールのところパス、自分で行く、いいじゃん、これは合いません。ジュール組んでから一気に前へ、ベルナルド・シウバ、多少タイトな入りになってますけど、両チームとももうちょっと真ん中になってもいいんじゃないですかね。スルーパス、三笘、ベルナルド・シウバ、スペースを狙う、来たか、マルディーニ、ここはカットします。というシーンでしたが、ここはしのぎます。ペドリからメッシ、スルーパスを出すと呼んでいた、ビエラ、わずかに届きませんでした。さあバルセロナボールです。このボールに触ります。ラウタロ、ラウタロ、マルディネス、うわ、わずかに右へそれました。素晴らしいシュートだったんですけどもね、枠に入れたかったですよね。ラウメロ、ロメロ、流れを止めます。三笘、ファーストハーフはまだスコアレスの展開が続いています。さあフランスボールです。これを読んでいました。ペドリ、ボールはクリア、ベルナルド・シウバ、うまいですね。バルセロナ、これはスローイン、ウバッペ、スペースウェブ、ジョレンテからリージャー、 minute added time. ペドリから縦、ここで長いホイッスル、前半終了です。前半0対0、ナンバー17キックオフです。ウンバペ、ナンバー6、非常にタイトなゲームになってますけども、ヨレンテ、立ち上がり非常に大事ですよね。ナンバー9カミングオンザフィールド、デブライネからスタート、ウォーリングホーム、ナンバー11デンベレ、ジュール組んで、ナンバー13デブロイナ、ナンバー22スターリン、カゼミ、ナンバー19ロメロへ、三笘、ペドリ、ハキミへ、さあつながるか、フリバリ、このボールをカットします。カゼミーロ、素早いパスで攻め上がっていきます。さあ左サイドへ、このボールは三笘へ、いいですよ、下スクイダンド、シュート、 B
ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。いい状態でシュート打ったんですけどもね、ちょっとシュートコントロールがうまくいかなかったですよね。マルディーニ、このボールをカットします。The attendance for this match was 72,306. バルセロナとしては中盤はほとんどスペースを与えないっていう意図が見えますよね。ボールアプローチに気持ちが入ってますからね。ロドリ、このボールに触ります。三笘、さあ左上がっていく。さあ右へ預けて裏を狙っていきます。ボールが迫る、裏のスペースを狙う、シュート、きた、先制バルセロナ。さあようやく均衡が破れました。いや決まりましたね。北澤さん、今のボールは中盤からのカウンターでしたが、いかがでしょう。奪ってからシュートまでの展開が良かったですよね。選手同士でゴールまでのイメージが共有できてますよね。さあバルセロナ先制、1対0です。シュート、シュマイケル、さあこぼれた、カット、ペドリからベルナルド・シウバ、これメッシー、シュート止めた、2点目かというところ。いや決められてからかなり苦しい状況になったところでしたからね。キーパー素晴らしいセーブ見せてくれましたね。決定機を阻止しました。ロドリ、さあどうだ、固いディフェンス、ディフェンス良かったですよね。攻撃も良かったんですけど、残り時間少ないですからね、冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。だったんですけどもね、ちょっと枠を捉えきれなかったですよね。2 added minutes has been indicated.